ネクタイ派手の今週のネクタイ、2026年7月6日の週の今週のネクタイをご紹介したいと思います。今年の梅雨はなんか梅雨らしい梅雨で、毎日雨、曇りみたいな形になっておりますが、涼しくてはいいんですが、湿気もひどくて、結構なかなか歩いてるとしんどいなっていう感じなので、そろそろこれですかね。てるてる坊主をネクタイで雨が上がることをですね、ちょっと祈りたいなと思っております。そうしないとですね、今、うちもそうですけど、部屋干しをしていると、ちょっと部屋の中もちょっと若干匂いもしたりして、ちょっと辛い感じもしますので、早くですね、梅雨明けていただいて、カエルさんには悪いんですが、いう感じで言っていただければと思います。てるてる坊主のてるてるはお日様がてるてるという風な感じになっておりますので、照っていただければと思います。梅雨に合わせて最後はこのネクタイで、これ、そうめんのネクタイですね。そうめんには何が必要って、梅雨が必要というお後がよろしいようでっていうところで終わりたいと思います。今週も見ていただきましてありがとうございます。